私が一番重視しているのはサイバーセキュリティですね、はい、今日本で一番問題なのは民間のインフラが、しかも私たちの命に関わるインフラが攻撃した時に守ってくれるところがないんですよね。そうですね、うん、フィジカルな国防についてはどうお考えですか？追っつかないかもしれないけど、はい、今から必死こいてやらんかったらもう私は国民の命は守れないと思ってますね。はい、というわけでウィークリーお茶屋のお時間です。毎週、水曜日夜、ご覧いただきありがとうございますと、なぜかお礼から始まる。僕さ先週ね、34歳になったんですよ。16日誕生日で、でなんか僕が結構気をつけてることはね、ありがとうを言う回数イコール年齢、1日にねありがとうを言う回数イコール年齢っていうのは結構心がけてですね、まあ、誰に感謝するかっていうのを年齢ごとに増やしていかないといけないなと思っているわけですけども、今日前半のトークではちょっと気になっていることとしてはですね、まあ、どうやったらこの、 分断進む社会の多様性をどう上げていくか、そして多様性が上がった後それをどうやってまとめていくかっていうのがやっぱ結構キーな議論なんじゃないかなと勝手に思ってます。まあそれはどういうことかって言ったら、だってさ、なんか今世の中の例えばね、ここ1年であったことを見てもね、なんかほぼほぼ SF 小説みたいなんですよね。だから1年前の自分にメール送ってさ、信じてもらえるかって多分信じてもらえなそうな現在が今でも進行中だなと思っていて、でこうやってなったこの世界をどうもう一回まとめ上げていくのかっていうのが、まあなんかこんな幅広い議論ができればいいなと思います。というわけで、今夜のゲストをお迎えいたします。前総務大臣で衆議院議員の高市早苗さんです。こんばんは。どうもようこそいらっしゃいました。お招きありがとうございます。というわけで今日は高市さんにいろいろお伺いしていきたいと思うんですけれども、ちょうど1週間後に、総裁選の投開票が行われます、はい、で今のお気持ちと現時点での手応えをまずはジャブですか？はい、いやまずは総裁選挙の、はい、まあ、ステージに立たせていただいたってことだけでも、うん、まあ、仲間の議員に感謝してますし、いや素晴らしいことだと思います、まあ、でしょ、はい、でまあここまで支えてくださった有権者の皆様にもすごい感謝してます、まあ、気合い入ってますけど、はい、ただねワクチン接種、はい、2回目打ったばかりなんで結構今深くなってますが、分かりました、じゃあ延長しないように今日は頑張っていき、はい、なんか僕も実はワクチン打った後84時間ぐらいやられてました、はい、2回目きついですよね。2回目きついですね、思ったより。ちょっとじゃあ総裁選の復習をしたいと思うんですけれど、はい、スライドお願いします。自民党総裁選今出ているのは河野さん、河野さん番組出てきましたね、日本を前に進めるとかありますか、河野さん、高市さん、岸田さん、野田さんで、まあ、今、そうだ、河野さん当選8回、高市さんも当選8回ってことは同期ですか？私途中で1回落選してますね。ああなるほど、じゃあ先輩なんですね。ちょっと先輩初当選はね。なるほどね。で岸田さん9回、野田聖子さん9回、なるほどね。で、全国の今のコロナ感染者の推移が次のスライドなのかな、うん、でまあ、今なんか焦点だったコロナ対策って話も実はだいぶ人が減ってきて、まあ、この理由は一体何だったんだろうかっていうのが結構科学的な解釈が求められているような、まあ、時代かなと思う、まあ、この後また次の波が来てしまうのかどうか、まあ、多分来るんじゃないかなとは思うものの、どうやってなるのかなって話がありますと、次お願いしますと。でワクチンの接種した人数が、まあ、大体今、2回目の接種完了が全体で 55% ぐらいになってきて、これはまあ先進国水準の中でも結構高い値になってきて、随分接種してきたなっていうのと、日本これからもきっと多くの人が2回目の接種完了に行くんじゃないかなと言われているところでございますねと。で、次が、これ高市さん の政策の柱が 9個出てるんですけれども、まあ、我々が集めさせていただいたところでは、まあ、日本の経済の強靭化を、図って経済を立て直して成長に軌道に乗せるとか、危機管理投資で、安全で強靭な国にする、成長投資と人材力の強化投資を続ける、で安全、保障と国防力を作る、今、生きる日本人の次世代に責任を果たす、全世代の安心が日本の活力になるのというのと、地方の伸びしろ、あとコロナウイルス対策の強化と、あと党運営っていう、ここがあると思うんですけれども、まずこのあたりの政策の柱からお聞きしていきたいと思うんですが、どうぞ。はい、日本経済の強靭化っていうことを考えたときに、まあ、おそらく、まあ、具体的にはじゃあ IT をどうするとか、じゃあ今ある産業をどうやってテコ入れして変えていくとか、まあ、国がやれることと規制緩和していく
くようなことと成長として回していくようなことと、どのあたりから着手していくことを考えてらっしゃるんですか。例えば会議体を変えていくとか、組織体を変えていくとか、まあなんかもうちょっとだけイントロダクションをすると、なんか経産省の役人さんとなんかよく話すんですよ、はい、で、またなんとか投資会議とかやるんですかみたいな話になるわけですよ、ね、で、お歴はまあ多分この番組によく出てるような人たちがいるわけですね、うん、竹中平蔵さんいらっしゃったりとか、はい、まあ、あたかさんいらっしゃったりとか、まあ皆さんいらっしゃって、で、まあ皆さん優秀な方ですごい面白い方が多いんですけれど、うん、でもなんか比較的メンバーここ5年ぐらい固定じゃねえとか思ったりとかするし、いや別に彼らを変えたいってわけっていうよりは、なんかなんだろう、全然違うやり方を試さないともう変わんないんじゃないかなと思っていて、うんうん、つまり何かの政府の諮問会議を作って、そこから提言を上げて、でそこから成長投資にこの分野とこの分野とこの分野ってやってきたのって、結構軌道に、成長が軌道にちゃんと乗ってた、まあ、70年代から要は2000年もしくは90年代ぐらいまではその路線で良かったんだと僕は勝手に思ってるんですけれど、ただまた違う投資の方法だったりとか違う強靭化の方法って多分あると思うんですけれど、まあ、どういったことを軸に政策を転換されるのかなっていうのは気になってます。 ありがとうございます。日本経済強靭化計画と、はい、まあ、自分で勝手に名前をつけたんですけれども、まあ、一つ金融政策はどっちにしても必要なんですね、はい、でアベノミクスの時には、まあ、機動的な財政、はい、出動っていうのをやってましたけど、はい、日銀の重要な立ち位置で、ただ、まあ、プライマリーバランスっていうので、はい、まあ、非常にこの足かせがあってですね、本当に必要な時に、まあ、大規模な投資が、うん、できたかと、財政出動ができたかって言ったら、必ずしも、まあ、十分にできなかったこともあります。おっしゃってる、まあ、サナエノミクスの話ですね。だから、まあ、唯一ね、まあ、去年定額給付金、はい、あれはまあ大きな財政出動でしたけど、私がメインにしているのはリスクを最小化するための、もうどうせこれから日本も世界中も経験するであろうさまざまなリスクってありますよね、はい、そういうのを最小化するための研究開発投資とか製品化とかサービスの提供ですね、うん、まあ、こういったものを世界に先んじてやると、まあ、そうすると国内での需要も当然出てきますけど、海外展開できますよね。具体的には何ですか、少子高齢化対策のシステムとかですか。例えばですね、ものすごい勢いでやっぱり災害も、うん、激甚化してますよね、はい、まあ、そうするとこれからかなり激しい気候条件に頼る建築土木技術も当然必要だし、うん、あと農業も変わってきますよね、はい、まあ、取れる、生産物なんかも変わる、うん、まあ、これ今 AI とかIoT とかドローンとかいろんなものを農業に活用され始めてはいますけれども、でもやっぱりこれから食料安全保障 もう絶対食料不足も来るし、水ストレス人口も増えますから、はい、じゃあ、まあ、こういったものをどう確保していくか、これもまあ技術開発も研究開発もしなきゃいけないですね、まあ、確かに IoT って観点だと気象のシミュレーションでスパコンをやるとか重要ですし、はい、スパコンはその一方で消費電力めっちゃ多いので、ただ、まあ、消費電力の効率がいいのは日本のスパコンはかなり優位なランキングに、まあ、グリーン500とかでも入ってますよね、うんうんうん、であと、そうですね、例えばムーンショット目標で定まってるところだと、みんながタンパクに得られるような、例えばじゃあ、そうですね、昆虫食とかを本気で考えないと、うん、全世界においてはやっぱタンパク需要足りなかったりとかもするし、まあ、そういうような食のイノベーションに投資するって観点では、まあ、前政権からですね、うん、多分安倍政権から、うん、引き継がれている成長投資戦略で、じゃあ例えばグリーンのやつにやってくる、そうですね、そういったような IoT や、環境や災害に向かい合うっていうのは、うん、まあ、継続路線ではある程度続いてきたと思うんですけれども、うん、でもね、やっぱり最近出てるいろんなこの研究資料を見てると、はい、ちょっと私たちが想像してた以上の気候変動になりそうなので、風速100メートルの台風来るみたいな話とか風速70メートルとかね、はい、1時間100ミリの雨とか、はい、そういうの書いてあります。でそんなの数十年後の話だと思ってて、毎年毎年激甚化していくわけですから、はい、まあ、これに頼る対応っていうのは必要、うん、それからさっきおっしゃいましたけど、電力需要も、まあ、これも一応文部科学省の国立研究開発法人が、はい、まあ、出してる予測見てると、もうあと9年、2030年で情報通信だけで今の30倍にはなるとかね、はい、2050年には4000倍になるとか、恐ろしいこと書いてますわ。まあ、もちろんプロセッサー の消費電力と処理速度のグラフは非常に進歩しているわけですけども、その分だけ大規模なデータ通信のサーバーコストとかかかってますので、うんうん、確かにそうかもしれないです。やっぱね、この今データセンターを、はい、やっぱりこれ経済安全保障上の理由もあるし、はい、国内に置きたい
い方が、はい、あの超低遅延というメリットもあるんで、まあ、国内に持ってこようという動きが随分出てきてますよね、はい、でそうすると 今の最新技術使ってもデータセンターって相当これ電気食いますので、まあ、電気はもちろん食いますね。だからその中でやっぱりサーバーとかストレージとかあの一つ一つのもの、まあ、冷却もそうですけれども、はい、それを省電力化していく研究開発、うん、これ日本がどこよりも早く仕上げたらですね、はい、これまた世界に展開できますから金になって戻ってきますよね。まあ、実際あの消費電力とプロセスの速度を見るランキングでは日本のコンピューターは相当入ってますから、あと K もすごい優秀だったりしますし、富岳も優秀だったりしますし、ね、そういったご経験って総務省時代にご経験されてるってことですか？いやいや、富岳はね、あの富岳は開発中にちょっと私文部科学大臣に物言いに行ったんだけど、はいはい、まあ、当時は、誰だ、ね、林さんですね。あ、林さん、はい、うん、ちょっとこれで電力食いすぎの設計でもうちょっと省電力化、はい、あの研究を、まあ、理化学研究所なんかでもやってたんで、はい、今から設計変更できないのって言ったら、うんうん、あのスケジュール見たらできそうな感じやったんですよ、はいはい、ところがもうちょっと間に合わないと言われて、うん、でも結果としてはあれ消費電力めっちゃ低いですよね、まあ、もうよそのに比べたらって感じで、はい、だからまあまあいいんですけれども、ね、ただこれからあらゆるものに AI というのは搭載されてもうすでにいってますよね、はい、AI ってやっぱりこれ電力食いますから、はい、まあ、そう考えると省電力化に向けた研究もしなきゃいけないし、それを世界にも展開してお金も儲けなきゃいけないし、うん、それからやっぱり安定的な電力供給体制っていうのはきちっと作っとかなきゃいけないし、うん、であとはやっぱり私が一番重視しているのはサイバーセキュリティですね、はい、これちょっとサイバー攻撃の増え方が半端じゃない。まあそうですね、うん、あの4年前あの9月8日の出馬会見でも、うん、あのおっしゃってますけど、365日のパケット数で割ると1日平均13億回、13億6600万回、はい、いやでもね、4年前の私の衆議院選挙の時も、はい、私もなんかサイバー攻撃対策とか防災対策とか、はい、それメインで選挙やってたんですよ。でも4年前って割とサイバー攻撃対策とか演説してても政見放送で言っても、うん、みんなキョトッとしてる感じやったんです。でもあの頃はあの1日平均で3億9000万回、うん、それがやっぱりもう13億6600万回ってすごい増え方ですよね、はい、でやっぱり怖いのは医療機関とかね、はい、それからやっぱり航空機、まあ、これも衛星経由のハッキングは当然、うん、あの可能ですし、でやっぱり鉄道とか、それからこれからの自動車ね、まあ、今私が乗ってるようなすごい普通の自動車でもコンピューター、まあ、自動運転になると色々な弊害が、うん、コンピューター100個はあの搭載されてますから、はい、これがまた自動運転ってことになると、まあ、非常にこれ攻撃された場合命に関わるでしょう、はい、それとやっぱり財産守ろうと思ったら金融クレジットももっと強化しなきゃいけないし、はい、でまあ、こういうことにどんどん投資をしていくと。で今日本で一番問題なのはあの防衛省とか自衛隊のシステムは、はい、あん中で完結して守ってるわけですよ、はい、でも民間のインフラが、しかも私たちの命に関わるインフラが攻撃した時に守ってくれるところがないんですよね。そうですね、うん、だって例えば航空機で何か起きたって言ったら国交省に報告はしますけれども、うん、でその先がないですよね、はい、ほんでうん、まあ、例えばあの情報通信関係なら遅滞なく総務大臣に報告をしなきゃならないとはなってますが、はい、ただその先がないですよね、うん、でも最近はもういろんな役所の所管の技術を組み合わせた製品サービスが多いので、うん、じゃあもうどこに報告してどうしたらいいんやっていうのがもうわからんようになってるのと、それから報告したところでじゃあ完全な防御をしてくれるわけでもなく、うん、あの仕返しをしてくれるわけでもありませんよね、はい、やられたらやり返すっていうのは今日本の法律でできませんから、うん、だからこういったところを整えていくのと、 で、まあ、できるだけこのサイバー攻撃に強い製品サービスも開発をして、でまあ、これも海外に輸出するとき日本のいいとこなんですが、割とアフターケアは今までもちゃんとしてきましたから、はい、まあ、現地での人材育成とか、あとまあセキュリティソフトのバージョンアップとか、うん、まあ、そんなことまで含めて、まあ、これは展開できると思うんです。ただやっぱりね、法律がないのと統括するもう民間インフラを守る統括する組織がないということで、私はサイバーセキュリティ庁を絶対作りたい。サイバーセキュリティ庁を立てるってことですね、うん、デジタル庁とは別に立てて。だからデジタル庁を先に菅総理が持ち上げちゃったんで、はい、私はショックを受けてたんですが、はい、あの菅総理が去年総裁選挙に出るとき、デジタル庁って言いかけられたときにすぐメールをしてですね、はい、
できたらもう情報通信省、なんかもう情報通信全体をまあ、競争力をつけていく、まあ、世界にも展開していくで、まあ、産業も育てる役所の外局としてサイバーセキュリティ庁を置いてくれたらいいということを提言したんですが却下されました。はい、ちなみにこの番組は菅総理が総裁選に出れる前の回をやってて、ええ、その時にあれは誰でしたっけ、竹中さんだ、はい、竹中さんがポスト安倍っていうところのスライドでピッててデジタル庁ってかけてデジタル庁の話に一気に行った時確か我々は番組をやってたような気がするんですけど、そうか竹中さんのアイデアだったんだかもしれないです。デジタル庁多分、まあまあまあデジタル庁も仕方ないんでできちゃったもんですから、はい、あれはあれで国民の皆様がデジタルを使いこなして生活がより便利になるようにやっていただいたらいいんですが、まあ、確かにガバメント国の、なんだろうな基幹システムの管理と発注と入札、うん、応札の話ってっていうところと安全保障って実はねじれの位置にあると思っていて、うんうん、それは確かにサーバーセキュリティ庁はあった方がいいっていうのは僕もまがいなりに情報学者なので、ええ、よく思うところではございますが、まあ、ただ結構問題だなと思ってるのはやっぱりチップだったりとか、うん、あとハードウェア製造とか、うんうん、ハードウェア製造に関わる例えばじゃあいや機械学習そっちに組み込もうみたいなのはやっぱお隣のチャイナも強いし、台湾も非常に強いし強いですね。でそういった、まあ、大規模投資の半導体産業から我々の国って撤退気味だったわけじゃないですか、うんうんうん、で、まあ、それのおかげで我々って、まあ、半導体製造機はものすごく売ってるし、ええ、世界シェアもすごい高いんですけど、だからまあナノのチップでしょ、つまり日本で作れないね、はいはい、で、うん、あそこはどうやってじゃあ内製でやっていくかっていうところにはなんか内製はしない外部でってことですか。いやいや内製したいんですよ。だからもう半導体今世界中こんな状態でですね、はい、大変困ってるし、でも半導体あらゆるものにこれから必要になってきますからね、はい、少なくとも米中の摩擦の間に挟まれると我々としては非常に対応は難しくなりますよね。だからその TSMC 頼りっていうのが悲しくて、はい、まあ、3社しか作れませんけどね、うん、今のところあのチップはで、インテルあたりはちょっともう脱落しかけているような気がしますね。まあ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 、レガシーなシステムなのかもしれないし、あっちの火事じゃなかったのかもしれないですけど、うん、でもまあなんとかそういうものを内製化も含めて、うん、いや今根性を入れないと間に合わんだろうと私は思いますね。でもサイバーセキュリティ庁をちょっと応援してくださいじゃないと法律作れないんですよ、はい、やっぱりちゃんと局があって局長もあって職員もいて、うんうんうん、で新しい法律がなかったら例えば政治的な反撃はしようと思ったらできますよ、はい、やられた時に、まあ、相手さえ特定できればね、まあ、外交のお話に持ってくるってことはできるけど、まあ、相手さえ特定できればそれは金融制裁かけますよって、はい、でもまあそれも実は法律がなくてアメリカのような金融制裁法が、はい、安全保障金融制裁法みたいなのないので作んなきゃいけないんですが、はい、ただサイバー空間でどうしても反撃しないと大変なことになるというような世界中の国防としてはサイバー空間の国防っていうのはものすごく力を入れてやられてる分野ですけど、やってます、はい、でも我々の国がそこに対して、非常に何だろう動きが遅いのは、まあ、法律がないっていうのと所管する省庁がないっていうのはおっしゃる通りだと思うんですけれど、うん、これちょっと見てみるとで例えば、はい、まあ、いろいろあるじゃないですか。例えば日米同盟でそれをやっていくという時にでアメリカに頼りきりだとおそらくそのサイバーセキュリティの話出てこないかもしれないし、はい、で例えばじゃ ミサイルで国防するのかって、まあ、ミサイルの配備多分皆さん意見分かれてると思うんですけれどサイバーセキュリティももちろん重要だし、まあ、物理的な国防も僕は重要だと思ってるんです。なぜならだって今のこの状況で我々の国ってちょうど挟まれてる構図ですし、うん、東シナ海の安全も考えないといけないしあらゆることを考えたら我々って結構そこ今結構重要だと思うんですけれどフィジカルな国防についてはどうお考えですか。いやもうね、うん、落ち着かないかもしれないけど、はい、今から必死こいてやらんかったらもう私は国民の命は守れないと思ってますね。特に日本は無人機持ってませんよね、はい、で今はもう世界中の国が競って、まあ、だいぶ無人機の導入してますよね、はい、だからまあミサイル撃たれた上に無人機で攻撃されたらもうこれはどうしようもないし、はい、でまあ、極超音速の兵器も、まあ、これロシアも完成したんでしょうし、うん、中国も間もなくでしょうし、でももうあれでやられたら防ぎようもないですよね、まあ、無人機はどうしても欲しいし、あとまあ自衛隊でも配備の計画はちゃんと進んではいるんですけれども、うん、やっぱり精密誘導ミサイル、これ長射程の、はい、まあ、これは絶対必要ですよね。
うん、それからやっぱりこれから国費を投入するとしたらですね、はい、まず SMR 小型モジュール炉、これはもう日本企業も参加してアメリカでも相当研究進んでるから、はい、2020年代にはまあ実用化しますわね、うん、でその次の段階が核融合炉、燃料の確保にお金かかんないのと、うん、危険性がないということと、はい、高レベルの放射性廃棄物が出ないというメリットがあるのと、効率が高い発電なん でこれものすごい今各国投資してますよね。だから私ね、国家プロジェクトにしたいんです、はい、次の国家プロジェクトはその核融合炉、まあ、これに国がお金もドンと入れると。核融合はいいムーンショットですね、確かに、うん、これだったらその将来 の2030年とか2050年 のエネルギー計画に私間に合うと思うんですよ。